みゆ、行くぜ。オーケーよ、そうすけ。チェンジ、チェンジ、チェンジ、レッツゴーオン。はい、ということで本日もやってまいりまった、ちょうどじゃない、使いましょう、使いましょう、これ使いましょう。ちょっとなんだろうね、なんかでもたまにあるよね。みんなで今な、何が起きたのかよく自分でもよく分かってはいないんだけど、はい、ちょ、もう一回、もう一回やるんで、はい、もう一回やりますんで、はい、はい、はい、ということで本日もやってまいりました、古原靖久 TV よ。さあ、今日はですね、皆さんもう待ちに待った、いやもうめちゃめちゃ待ったと思います、本当に、あ、噛んだ、はい、めちゃめちゃ待ったと思います。もう声で分かる人も多分いると思うんですけれども、そう、今日はですね、須藤美優拷問シルバー役の杉本由美ちゃんです。よろしくお願いします。お願いします。来たよ。なんとですね、初ヒロインのゲストでございます。はい、ということなんだけれども、いやもうね、実は YouTube やった頃くらいからもういつでも声かけてみたいなことはね言ってはくれてたんだけど、みゆちゃんがまず忙しい、忙しい、そうかな、いや忙しいで、実はこのコラボを決まったのもこの間ね、及川奈緒さんのその誕生日の時に生配信をしたんですよ、はい、その時にみゆがなんかやすが全然呼んでくれないみたいなことをみんなの前で言って、え、ちょっと待って、え、呼んでもいいの逆にみたいな、いや呼んでよみたいな、だから俺からしたらもう1年前に声かけたらよかったと本当に思ったくらい、本当に。そう、なんか最初声かけてくれて、うん、撮りたいねみたいなの言ってたけど、うんうんうん、そっから全然なんかあれ、なんか声かけられなくなったなと思って、いや確かに気使ってんのかなと思って、エビちゃんと仲いいから、そうだね、エビちゃん先に行っちゃったじゃんと思って。ちょっとでも逆にさ、こうやってやっぱ聞くとすごい嬉しいなって思うわけ、だってさ、もうミュウと俺なんかね、もうみんなも知ってると思うけど、もうね、やたらなんかいろんな憶測が飛び交ったりとかして、はいはいはい、ね、結構言われたりとかしてるじゃないですか、うん、古原とその杉本の仲はどうだったりだとかみたいな、やっぱあるわけですよ、昔から、はいはいはい、でもね、みんなに一つ言いたいのは、マジで仲悪かったら来てくんないと思うわけよ、マジで。確かに、そう、ただ、一個だけね、これね、ミュウも悪いとかある、ぶっちゃけ、はいはい、この間の文春さんでもう俺ががっつりなんかもうね、ミュウとその喧嘩した話でもさ、これって良くない？だってさ、1年間も一緒にいて、それは同じね、ものをね、それはね、一つに向かってみんながさ、頑張って頑張ってさ、この作品を盛り上げようってなったらさ、熱くさ、ぶつかるところでたくさんあると思うんですよね、だから喧嘩なんてもう当たり前にするよ、それは。そもそもミュウがどうやってこの芸能界に入ったのかとか、そういったことをちょっと教えてもらってもいいですか。小5、6年ぐらいの時かな、天才テレビくんがすごい流行ってて、うんうん、同年代の子たちが出てるから、ここに出るにはどうしたらいいんだろうっていうふうに思ってて、お姉ちゃんが読んでたリボンっていう、うん、まあ、あった、漫画、あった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 、これぐらいの分厚いやつね、そうそうそう、はいはい、それを読んでて、なんかたまたま前の方を見た時になんかね、モデルさんがなんか商品紹介してたりするの、はい、と思って見てたら、読者モデルオーディションの募集が書いてあったから、うん、へえ、これ出していいって言ってお母さんに聞いて、うん、まあ、いいけど、自分からなんだ、そう、へえ、いいって聞いたけど、うん、まあいいけど受からないよってお母さんに言われたの？そう言われた。こんなのいっぱい来るし、うん、もっとすごい子がいっぱいいるからって言われてたけど、なんか自撮りの写真と、あとやっぱ全身は撮ってもらわなきゃいけなかったから、なんか撮ってもらって送った。ちなみにそれは受かったってことだよね。受かった。すごいじゃん。1時、2時、3時とか結構あって、うんうん、で最終選考がその東京。ああマジで？なんかもう。戦隊シリーズと一緒の段階踏んでないそれ。そうだ ね。だから最初が割とちゃんとしたなんかオーディションだった、うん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 、主演者さん行って、うん、メイクとかも初めてしてもらって、え、だって小6、なんか、まあ、俺の勝手なイメージですよ、だってね、ミュウって15年前と全然変わってないんですよ、見た目も全然変わってない、本当に。だからこれがこの感じで小学生ってことでしょ。そんなちっちゃくないけど。めっちゃ、待って待って、めちゃめちゃ出来上がってる小学生じゃん、そしたらじゃない、うん、だとしたら受かるでしょ、それ。いやでもやっぱりさ、なんか
会場にいた子とか、うん、私準グランプリだったけど、待って、誰グランプリ、逆にグランプリは黒川智香ちゃんっていう、今も女優さんやってる子で、え、すごっ、その二人なの、そう、うわ、すごいね。で、やっぱり智香ちゃんはもう昔からそういうスクールに通ったりとか、うん、なんかそういう仕事をしてたりしてたから、もうね、いつも同じ笑顔ができる。なるほどね、まあ、一定のやつができるんだ。で、すごいなってお母さんと言ってて、うん、やっぱやってる子は違うんだねって言って、だからまさか受かると思ってなかった。割と芸能活動始めるのめちゃめちゃ早いんだね、そしたらね。12歳ちょ待って、じゃあ芸歴今何年？23? すいませんでした。長っ、マジで、うん、長くね、23?あ、でもお芝居始めたのは18だから。先輩や先輩、あ、そう、でもそこからさ、なんだろう、18までの間ってさ、学校があるわけじゃん、うんうん、そう、学校行きながらそのモデル活動とかも一応してたってこと。あ、そう、中学校は基本的に、うん、あの別に休ん、まあ最悪休んでもいいから、うんうんうん、で休まないように土日にしてたけ ど、 あ、なるほど、ね、高校はやっぱり義務教育じゃなくなっちゃうから、はいはいはい、あのそういうのを芸能が行ける学校を選んで、うん、で、休みの時は申請して、うーん、2週間とかは普通になかった。だから高校上がってからの方が海外行ったりとかしてたから、2週間がっつり中間テストの前いなかったりするから。テスト大丈夫なのこれ。お母さんが家庭教師つけてくれてた。あー、そっか、単位落とさないように。すごいね、してた。すごい、でもなんかお母さんさ、そんな協力的でよかったね、うん、すごい協力的だったし、まあなおさら厳しかったね、その門限とかも。やっぱり誰に見られてるかわからないから。え、そうなん、そう、門限厳しいの。制服で出かけないでって。え、何時だったの門限。高校の時は8時でもね、8時、もう8時5分前にも電話かかってくるから。へ、中学校の時は5時かな。5時、うん、何もできないじゃん、5時なんて。はい、5時だったかな。早いね、じゃあもう本当に家に帰って。そう、だから家族もまあ仲良かったから、家にいることが苦痛ではなかったから、まあそんなに反抗期がなかった。その反抗期がなかった感じが俺とのロケバスの話につながるってことね。そういうことか。いやー、そっか、ね、意外だわ、なんかめちゃめちゃ反抗期ないね。だって、いや俺も実はまあミュウとは結構その付き合いは長いですけど、うん、こう言って改めて聞くのってないもん、うん、ない、ね。で、18から始めるってなった時に東京来るでしょ。来る。それ急来るきっかけは？テレビに別にバンバン出てるわけでもなかったし。あ、そう。まあ JJ とかで雑誌は出てたけど、うん、うん、でマジか、何も決まらなくて、でも、あの多分その当時いた事務所の人がぜひ来てくださいっていうので、うん、あの時しか多分行けなかったと思うけど。でもよかったね、そのタイミングで出てきてさ、うん、じゃなかったら、出てきてなかったらだってさ、その1年後にさ、こうやってゴーオンジャンシルバーなってないってことでしょ。で、出てきて、しかもありがたいことにすぐ主演ドラマが決まったんだね。早いな、マジか。ボーイズエステっていう、あの深夜にやってたドラマ、うん、あれなんか聞いたことある、ボーイズエステって。 それこそボーイズエステにアンサンブルっていうのかな、なんかちょっとした役で出たのが新枠、うん、だから合ってたし。マジで、え、新枠とも合ってたの。合ってたの。そのメインキャストじゃないけど、はいはい、それが初めてのドラマだった。てか初めてのお芝居、演技レッスンも受けたことなかったから。ちょっと待って、え、新枠はじゃあ入った時にお互い、あ、久しぶりみたいな感じだったってこと。いや、私は覚えてなかった。忘れられとったんかい。忘れられとったんかい。あの、同じシーンとかは多分ない。あ、そうなの、うん、新枠は覚えてたのかな。新枠から言われた気がする。あ、言われたの、うん、なんでああいうこういう話を俺たちの前でしないかな。全然したことないよ。それで多分上京してすぐそれをやって、その後に多分一回舞台もやって、はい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 、初主演、初ミュージカルやって、なんか主演多くない、上がってきてから。確かにね、うん、すごいね。で、その時にオーディションだった。ゴーンジャーのオーディション受けてたから、もう、ね、いっぱいいっぱいで、もう毎日泣いてたし、うん、マジで帰りたかったから大阪に。でもなんかそれ聞いたことあるような気がするな。なんでこんな時にオーディションがあるんだって思って、うん、東映さんにいた記憶が銀座の。ああ、そうなんだ、うん、いやでもね、その時に来てくれたからこうやって今ね、うん、あるわけですけれども、ね、あ、はい、そっか。その時
時本当に中野ブロンディーズっていう舞台やってたから、うん、本当にその合間に行って、うんうん、4月ぐらいまでもスケジュール全部埋まってたから、はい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 、その合間を縫って衣装合わせ行ったりとか一から作るじゃんマジで衣装合わせ行ったりとかあとこれビデオさんからそのDVD を出してほしいっていうのも海外に行ってる時に依頼があってだからすごくない？そう2週間ニュージーランド、まあ、ファースト写真集となんかあの撮影行ってる時に依頼が来てだからもうその次の日に沖縄行かなきゃいけないとかだから始まる前にすごい詰め込んでたいや意外だわそうだからローシルバーに決まった時ってどういうふうに思ったの？私は本当は戦隊ものあんまり見てこなかったから、うんうん、今はさそういう DVD が出てたり、うんうん、ネットですぐ見れる環境だけど見れなかったからその当時はだからもう入ってみてどんな現場かみたいな、うんうん、どんな作品やってるかみたいな感じだったから、うんうん、ゴーちゃんももう結構進んでたじゃん、うん、進んでたとにかく必死だったねなんかしかも徳山さんがあの経験者だったから確かにめちゃ見てたからね兄弟っていう設定だけどやっぱりそこにズレも欲しくないしダブルエリートだからねそう、うん、でも兄はもうバキバキじゃん体も、うん、バキバキだねで私もある程度動けてたけどやっぱり、うん、アクションとかあんまやったことなかったから、うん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 、でもめっちゃ頑張ってたよねそうだね、うん、水に濡れてるシーンと煙になんかすごい周り炎のシーンすごい覚えてるもんねあ確かにね、そうだからもう全てが初めてだったかなやっぱ普通のドラマともねちょっと違うし、うんうん、で普通のドラマを経験してたから、うんうん、その特撮の現場入って驚いたのは音声がないことああそうだねマイクをつけなかったりとかも、うん、オールアフレコでねそうそうそうだから最初みんなさある程度進んでて、うんうん、アフレコももう慣れてきてるからそうだねその自分のそのお芝居するところも入れやすいようにしてるじゃない、うんはいはい、あの撮る段階から、はいはいだけど私はそれ知らないからめっちゃ入れにくいと思ってた最初確かにだってさやってないからさなんだろう自然の動きでねこうやってね、うんうん、そのタイミングとかもさ例えば分かりやすいの俺たちだったらさここで多分こういう風にやるからここでセリフ切ってこっちで言うとかさ、はいはい、そういうの考えてたけど多分そうじゃないもんねそうだからこうつなぎ目こうやって言いながらうわこれなんて言ってるんだろうね分かるわ最初はでも全然平気なふりしてたけどねそうそうだから謎にねなんかね強があるんですよねミュウちゃんそういうとこは負けず嫌いだからそうなんか俺すごい覚えてるのがミュウがやっぱ入ってきてめちゃめちゃその緊張してるのが俺伝わったのめっちゃけだけどミュウってそれを外に出さないのにすごい頑張るから、ね、最初俺とミュウって結構入ってきた時ってソウスケとミュウのシーンがめちゃめちゃ多かったりとかしたからロケバスとかでも結構隣でいろいろ話したりとかもしたし、うん、で皆さん覚えてるか分かんないけどオープニングでミュウがこうやってやるのってあれ俺とミュウが考えたやつなんですよあそうそうだ ねそうじゃあなんでそっから喧嘩になったかよく分かんないんだけどまあだからなんか結構最初一緒にいたからじゃないあ逆にそっかそれでかだってもう毎日一緒にいるしそうだねなんならだってね私上京するまでは家族がやっぱ一緒にいたけど、うん、そうだね初めて家族じゃない人とこんなに長くいるって多分ないはい、マネージャーさんでもないからまあそっかそう確かにもう戦隊ってなんか家族みたいな感じだもんね、うん、本当にね確かにそういうことだったんだねだと思うね、うん、私も若かったしなんかとんがってたとんがってたっていうかでもとんがるしか方法がないじゃんとんがってましたその若い時自分を守る手段として確かに15年前のあなたはとんがってましたツンツンだったよ本当ツンツンだった、うん、俺の髪の毛のツンツンをめちゃめちゃいじってくるけど自分の性格の方がとんがってるからいやマジでそうだと思う本当にだから本当にあの普通のあの友達とかも、うん、ユミが一番丸くなったって言われるあー確かにね、うん、丸くなった丸くなったっていう表現があるのかもしれない分かんないけどでも俺すごい覚えてるのが、うん、ゴーンジャ終わった後にそのミュウとさ、うん、一回ご飯する機会があったんだねどっかで、はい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 、その時にヤスなんかちょっと柔らかくなったね雰囲気がみたいなって言われたことがあるの全然自分ではさ変わってないんだけど、うん、多分ねそれはミュウがちょっと心がおおらかになったんだと思う若干大きくなったんだと思うよちょっと大人っぽくなった部分はあるよねやっぱりね、まあ、そうだねいろいろあったからねいろいろありましたね本当にねはいはいはい、いろいろありましたけど確かにそこはちょっとあえて突っ込めないんですけれども、うんうん、
なんとなくあんの、この自分の中でのさ、こんなことやっていきたいなみたいなのが。女優って呼ばれるようになりたいかな。だから私はやっぱり女優さんとか俳優さんって呼ばれるのもまだやっぱりちょっと自信がないから。ああ、なるほどね。だから自分からは言えない、女優杉本恵美ですなんて言えないし。じゃあ今例えば、うん、何やってるんですかって言われたら、お芝居やってます。お芝居やってます。ああ、そっか。お芝居が中心ですっていうことが結構多いか。へえー、なるほど。自分から女優って、まあ、もちろんグラビアアイドルもそうなんだけど、人からやっぱり言われることだから、うんうんうん、なんかあんまり自分からは言えないから。なるほど、ね、これからは女優杉本由美として知ってもらう人が増えてほしい。なるほど、うん。なんかさ、いろんなことこれから考えて、じゃあ他の道に行こうとかさ、考える人も結構周り多かったりするじゃん、うん、そういうのとかって考えたことないの？やりたければやる。あ、そっちも、うん、なるほどね。どっちかを選ぶとかはないと思う。あ、じゃあどっちもやる。女優はやりつつかな。へえ、こんなことに興味あるみたいなことって今まであったことあるの？その、経営すること。経営者、うん、経営者っていうか、なんていうのかな、まあ割と人の下についてきてたから今まで、うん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 、人の上に立つ方が向いてるって本当によく言われるから、うんうん、なんかさ、決断力すごいもんね。決断力と行動力すごいからさ、ね、割とみんなついていきやすそうだよね、なんかね、うん、そうね、なんかそんな感じあるよね。まあでもなんかやっぱりそう、そのフリーになった時にバイトを初めてやったの。何やったの？鉄板焼き屋さんの仕込みのバイト。意外、マジで初めて聞くんだけど。そう、そう、それが本当5年ぐらい前か。その今まで芸能でやってきて、できなかったらすぐ切られるじゃん。そうだ、そういう世界じゃん、うん、だからすごい頑張ってやってきてて、バイトでもすごい頑張ってやったの。だから、はいはい、全部のやつをもう 2,3 日で覚えたし、うん、書いて、うん、そう、レモンの切り方とかね。でも例えばレモンの切り方とか、すごいわ、お肉のさばき方とか、やっぱりそうじゃないんだよね、みんな。ああ、そうじゃないと思うよ。そうだ、バイトだからとか、うん、そうそうだと思うよ。そういうのがちょっと勉強にはなった。価値観なのかな、それって。多分ね、これみんな見ててわかると思うんだけど、ミュウってそう、何事にも本気なんですよ。だからこそなんだけれども、自分が本気でやってることに対して人が適当にやってると、それがすごくムカつくんですよ。そうそう、なんつったらいいんだろうな。このミュウちゃんとやっぱ一緒に何か仕事する人とかっていうのは、これからそういう心構えでいないと、そう、よりね、皆さんお分かりの通り、僕みたいに怒られちゃったりとかすることもあると思うんですよ。ゴーンちゃんみたいな話全然してないよ。そうやって考え、でもこれはすごいわ、ミュウちゃんの。なんか知らなかった部分めっちゃあるじゃん、うん、ちょっとなんか泣きそうになるもん、なんか、ね、うわ、そんなこともあったみたいな。そうだね。そっか、だから今の私がいるって感じ。ちょ、ザ・ノンフィクションじゃない。なんかね、だから今の私がいるって感じ。もうそれ見てる感じよ、今本当に。あ、そうですか。そう、いやいや、じゃあちょっと話 ちょっとね、はいはい、シフトしてもいいですかね。はい、じゃあゴーンジャーの時のちょっとね、話にね、ちょっと戻ろうと思うんだけれども、入ってきた当時はやっぱ緊張はしてたよね。してただよね。一番びっくりしたのが、その、うん、爆薬をここにつけて、はいはいはい、自分でスイッチを押したりするから、ね、びっくりするよね、あれね。なんだろう、やっぱり特殊なその班がいるというか、なんか全然違ったね。だってさ、食らってるのに自分で爆発するってなんかよくわかんないもんね。そうそうそう、走ってる時にこのタイミングで押すとかあったから。そっか、そう、最初あったんじゃないかな、私その、うんうん、兄と二人の時に。あったあったあった。そうで、めっちゃさ、ミュウたちがバカにしてくるんだけどさ、俺がこの岩を持ってこの岩船山を走るシーンに対して一生言ってくるのよ、これ。走り方がね、ちょっとね、もう面白い。一生言うのよ、あれって。本当に重かったの？いやいや、おかしいだろ、あんなもあんなクソ重いし、また走れねえだろ。おかしいでしょ。いや、だからかなと思ってたけど、この時点で自分の頭に落とすわ、この上に上げる時点で。G3 プリンセスの回めっちゃ面白かったわ、あれ。あれさ、アイドルになるっていうのは、あれはなんつうの、結構前から聞かされてたの、あれ。多分台本もらった時かな。ああ、そうなんだ。え、見た時のことって覚えてる？え、私アイドルやるんだみたいな。
どうだったかな、やるって言われてたかもしれないけど、うん、なんか次の話ぐらいからなんかもしかしたら3人でアイドルやるみたいなことは聞いてたかもしれないけど、めっちゃノリノリだったよ、めっちゃ、うんうん、めっちゃノリだ、一番多分ノリノリじゃなかったのリナちゃんだから。リナちゃんが全然ノリノリじゃなかったよ。私やっぱりさ、そのちっちゃい頃から歌ったり踊ったりが好きだったし、あそっか、そのアイドルに憧れてたから、うんうんうん、モーニング娘さんとか、はいはいはい、全盛期だし、そっか、だからやっぱ可愛い衣装着るっていうのは憧れてたから、そうなんだ、うん、でさ、G3 プリンセス組むやんか、うんうん、で多分奈緒さんとかってここで初めてくらいじゃない、あそう、絡んでミュウって奈緒さんとめっちゃ仲いいイメージというか、なんか同じ舞台のそのカンパニーとかにも出たりとかしてるから、うんうんうん、どこでそのなんつうの G3 くらいか、あでも、うん、奈緒さんともやっぱりその当時は奈緒さんお酒飲めたけど、うん、私は飲めなくて大人組だったの奈緒さん、うんうん、なんかゴーンジャーっていうよりかはゴーンジャーもだいぶ終わって私がフリーになる時にも一回相談させてもらってる、そうなんだ、そこぐらいからかもしれない、でその今よく出てるカンパニーさんのところも、うん、奈緒さんが、うん、ゆみちゃんがもしかしたら会うかもしれないから会ってみないって言ってくれて会ったし、うん、なるほどね、あんまり普段ね会ったりしない、あそうなんだ、うん、2人で会ったりとかはないけど会うとすごい喋る、うん、そうなんだ、でもさ今さ奈緒さんとさ、まあ、そういう、まあ、奈緒さんが、まあ、お姉さんじゃん、うん、エビちゃんとめっちゃ仲いいじゃん。エビちゃんは同い年の兄弟って感じ。同い年の兄弟の。エビちゃん同い年の兄弟。いやいや、俺と一緒やあの人。いやだから同い年の兄弟ぐらい。あ、そうなんだ。同い年ぐらい。でやっぱ薄井くんはちょっと下かな。あ、下なんだ。リナちゃんは私よりもしかしたら上かもしれない。逆に？うん。まあ、精神年齢的に言うとね。そう、リナはねあの時16歳。っていう顔をかぶったもう25くらいの精神年齢を持ったもんね。そうだね。あと、シンワはどうの？シンワ。シンワくんは当時は得体の知れない人だった。ボーイズエステのスタッフじゃないの？別に喋りにくくもないし、あれだったけど、なんかそんなに喋った記憶もない。あ、ほんと？そうなんだ。そっか。じゃあ、兄はもう兄でしょ？兄はそうだね。一番一緒にいたんじゃない？でも、がっつり兄だよね。うんうん、そうなんだ、ゆみちゃんこうした方がいいよとか、うん、アドバイスもすごいくれたし、うん、そう、なんか喧嘩した時も気にしない方がいいよってちょっと待って、じゃあさ俺はどの位置なの、逆にミュウの俺どの位置なの、エビちゃんよりちょい下ちょい下の、年が下、あ、そう、だから私よりちょい下ぐらいじゃない年齢的に言うと年齢で言うとちょい下の、弟ってこと、何これ、弟ではない何これ、でもなんか奈緒さんのお母さん心がわかるかも、待って、母あなた母なんだろうな、なんか危ないじゃん、危ないってなんだよ、危ないってびっくりする話もいつもしてくれるじゃない、そのびっくりする話、なんか海外行った時の話とか、だから私もメキシコで真相だった話とか、ね、経験してるけど、はいはいはい、また違うことを経験してるから、うん、大丈夫ってなる、ワクチンとかちゃんと打ったの、打ってから海外行ったのとか思っちゃうし、なるほどね、もうお母さんやそれお母さんやそうかも、でもお兄ちゃんではないかも、お兄ちゃんではない、うん、でも確かに俺もミュウはあの妹ではないどっちかって言ったらなんだろうね、もうお姉ちゃんだよね、なんかすごく仲のいい喧嘩するお姉ちゃんって感じが、どっちかって言ったらね、そんな感じ、あら、でもやっぱ面白いね、こういうのね、改めて聞いたりとかするとね、うん、リナはその当時とかさ、撮影のとかでさ、なんかさ、印象残ってることある、なんかね、いい距離感だった、別にすっごい仲良くしてたわけでもないし、うんうんうん、なんか悪かったわけでもないし、うん、なんかみんなと仲良かったから、うんうんうん、二人で出かけたりとかはなかったけど、まあエビちゃんがいつもそこにいたりとか、確かにそうだね、エビちゃんがね、なぜか G3 プリンセスの中にいつもいるんだよねそうね、だね、だから私は割とまんべんなく仲良かったかな、うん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 、確かに、でも俺の中での印象はミュウよりもあのリナの方がやっぱ精神年齢が大人だったイメージだ、ああそうかも、お俺とミュウが喧嘩したりとかしてても、うん、またやってるよみたいな、なんか、ね、そういう感じじゃなかった、うん、なんかねイメージ的に大人だよね、リナってね、うん、本当に、ね、興味なかったのかもしれない、あ、逆に、うん、俺たちに、うん、うるせえみたいな
うるさい、早く終わろうよと思ってたかもしれない。はいはいはい、なるほどね。じゃあまあ質問もね、ミユからミユめっちゃ来てて、実は、うんうんうん、ありがとうございます。っていうか、すごい、うん、質問の数すごい、本当にめっちゃ来るやん、ミユちゃんと思ってて、結構その厳選したんだけど、うんうん、でもこれすごくない？これ撮影中は古原さんも嫌いだったんですけど、すごいすごい。でその後どうやって関係を修復したのですかって。じゃあこれちょっと改めて、これだから痩せた？いやマジ聞いてくれ。これも赤着れないで。俺だから着てるんだよ。俺と喧嘩した後のさ愚痴とかやっぱ兄に結構言うの。兄に言ってた。言ってたんだ。生地が良くないって絶対に。これちょっと一回これ生地確認しようぜ。一回生地。ちょっとポロッと出た話で。ちょっとポロじゃなかった。割とゴロゴロしてたけど大丈夫。まあでも遅刻してたのは事実よ。ちょっと待って、まだ言うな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 。三部構成の一章なのよ俺。そうそう。待って待ってと。そう。何で喧嘩したのか。なんか私はそれが割とイラッとして徳山さんに言った気がする。この記事が出る前にさ、ミュウが出すって電話かけて、チャンネル登録、そして高評価の方よろしくお願いします。